猫の足、指の数が前後で違う理由がすごい。進化の過程で猫の前足は5本指、後ろ足は4本指という不思議な構造になっています。実は前足の5本指は木登りや獲物を捕まえる際の器用な動きを可能にするために必要不可欠な数なのです。一方で後ろ足の4本指は地面を蹴って走る時のスピードと安定性を高めるために最適化されました。野生の猫たちは獲物を追いかけて走り回る時は後ろ足の4本指で地面を力強く蹴り、木に登ったり獲物に飛びかかったりする時は前足の5本指で正確な動きを実現します。この前後で異なる指の数は捕食者としての能力を最大限に引き出すための自然の巧みな設計と言えるでしょう。今日私たちが目にする猫の姿は何百万年もの進化の過程で獲得された理にかなった姿なの。